はい、皆さんこんにちは、ハムです。7月の初めに出した動画で巻き爪ケアのジェルを紹介したんですが、この動画が結構反響ありまして、ありがたいことに3万回ほど再生されていて、コメントやインスタの方にもたくさんの DM をいただきました。少しね、日が経ってその後どうですかっていうメッセージもたくさんいただいていたので、今日は気になるその後ということで動画を撮ってみました。前回紹介の施術をした動画なんですが、まだ見てない方はそちらもぜひご覧ください。一応見てない方のために、施術前の私の巻き爪の状態ですが、こんな感じでした。これが1回の施術でこうなって、今あれから2ヶ月ちょっとぐらいが経っています。今のお爪の状態、写真に撮ったものがこんな感じで、実物がこんな感じになってます。すごくないですか？めちゃくちゃ改善してますよね。2ヶ月過ごしてみての感想なんですけど、施術後3日ぐらいね、ジーンとした痛みというより違和感かなを感じて、なんか広がってるなっていうのを感じていました。その後はね、全くうんともすんともなかったです。で、1ヶ月くらい経った頃、やっぱり伸びてくるじゃないですか。お爪がお肉から離れてきた時に巻きによる痛みを感じました。ただこれはこのジェルだから痛みが出たのではなくて、これは伸びてきていることが原因なので、爪を短くすることでね、痛みはなくなりました。やっぱりね、こうお肉から離れるとジェルはやっぱり巻いてしまうのかなっていう感じで、私もね、2回か3回ぐらい、カットしています。いつもはね、ニッパーで私カットしてしまうんですけど、このジェルはファイルで削って短くすることをおすすめします。っていうのもね、ソフトジェルにしては少し硬いジェルかなって思いました。巻きの強かった親指に関してはケアジェルを3回も挟んでますから、厚みもそれなりになります。ニッパーや爪切りでは切るときね、ちょっと割れちゃうと思います。後でね、ちょっと伸びてるところニッパーで切ってみるんですけど、かなり割れると思います。なのでね、ニッパーで切ったところやっぱり先端ちょっと浮きやすいっていうのと、浮いてるところが気になっちゃって、2本かな、ここと小指とこっちが取れてしまっています。私はネイリストなので2ヶ月放置しましたが、お客様にはね、多分1ヶ月とか1ヶ月半以内にはご来店にご案内した方がいいかなと思いました。多分ね、ご自身で切ると本当にパキって割れて、普通の柔らかいジェルよりもセルフカットしにくいんじゃないかなと思いました。普段からね、ハードジェル触っている方わかると思うんですが、ソフトジェルみたいに柔軟性がないのでパキッと割れます。ちょっと実際に切ってみますね。ここが伸びてるので、ここの指を切っていきます。こんな感じ。これね、すごい小刻みに切ってるからまだマシなんですけど、1回でバチンって切ろうとするとすっごい割れるんですよ。なんて言ったらいいかな。こことかはね、薄いから大丈夫なんですけど、親指はこう、分かりますか、このちょっと浮いてるのが。こことかね、ニッパー入れたところから、ちょっと割れて浮いてるかなっていう感じです。では、今からオフしていくんですが、こちらのメーカーさん、フィルインを推奨しているので、フィルインしていきたいんですが、私ちょっと浮いてるところが結構あるので、今回うまくフィルインできるかわからないですが、オフからしていきたいと思います。フットの時オフに使ってるの、私いつものゴールドビットじゃなくて、いきなりトリプルフィルで、カラーとトップ落としていきたいと思います。
オフが終わってこんな感じです。ごめんなさい、全然フィルインはできなくってめっちゃ浮いてたのでほぼ全オフしてます。じゃあちょっとケアしてプレパレーションしてきます。はい、プレパレーションまで終わりました。こんな感じです。巻き具合こんな感じですね。若干ねこうムラがある、こっち側がきつくてとかがあるんですが、最初に比べるとかなり改善していると思います。はい、ではジェル塗っていこうと思います。はい、そしたらベースジェルですね、塗っていきたいと思います。はい、ベースジェルが塗れたので次ケアジェルを塗っていきます。前回は親指の巻きがひどかったので親指3回だけ塗ってあとは1回で仕上げたんですけど、今回だいぶ改善してきたので親指も2回でいこうと思います。2回2回で残り1回ずつケアジェルを塗っていきます。1回ずつケアジェル塗り終わりました。2回目のケアジェル塗っていきます。2回目はね親指だけいきますね。2回塗れました。こんな感じです。で今日もマグネットを一度塗りしてカラーを入れようと思います。キュイジェルのグレイスフルマグシリーズの MG05 ラスティーレッドを塗っていきます。一応ね一度塗りだけで光出していきます。秋なんでねこの色にします。あ、かわいい、かわいい色。
はい、カラーが塗り終わりました。こんな感じの一度塗りでもしっかりしたお色の発色になってます。はい、じゃあ最後トップコート塗っていきたいと思います。はい、出来上がりました。こんな感じです。はい、2回目でこんな感じになってます。やっぱりね、前回の時はもう塗り終わった後からジーンとしてたっていう話をしたと思うんですけど、今回別にジーンとしてなくて、それが2回しか塗ってないからなのか、巻きがもうすでにかなり広がってきてるからなのかはちょっと分かりませんが、これでまたね3日間様子を見たいと思います。施術から1日が経ちました。こんな感じ、特に変わりはないかなって感じです。ただやっぱりね、寝てる時とか歩いてる時ジーンとする、ちょっとこう爪が痛いような感覚はあったので、またさらに広がってると嬉しいなといった感じです。一応写真もこちら撮っております。そんなね、比較しても変わりないかなって感じかなと思います。はい、またこれで明日も様子見ていきます。はい、すいません、今日が4日目になってます。2日目3日目とね、ちょっとバタバタして動画撮れなかったんですけど、一応写真4日目の、写真がこんな感じになってます。2日目3日目とやっぱりちょっとジンジンした痛みみたいなものを感じてました。4日目は今日は痛みとかはなくね、落ち着いたかなっていう感じです。施術直後からだとそんなに変わってないかなと思うんですけど、前回もね2ヶ月後かなり写真で見ると変わっていたので、またこのままさらに良くなったらいいかなと思います。その後経過どうですかっていうコメントくださった皆さん、参考になりましたでしょうか。ちょっとでもねお役に立てたら嬉しいなと思います。結構ねお値段が高いので買うの迷ってますっていうコメントもたくさんいただいてたんですが、私は1回でね結構効果あったと思うので、十分お金出す価値はあるかなって思います。で、巻き爪矯正みたいな巻き爪ケアのネイルサロンのメニュー見てたら、結構いいお値段してるところが多いので、ジェルがね自分で塗れる人なら簡単に使えるアイテムかなと思いますので、ぜひねご自身で巻き爪に悩んでる方、ケアしてみてはいかがでしょうか。ということで、はい、今日も最後まで動画をご視聴いただきありがとうございます。このようにね動画のリクエストなども、できるだけ答えるように頑張っておりますので、もしリクエストがありましたらコメント欄までお寄せください。このチャンネルは皆さんの応援で成り立っていますので、高評価忘れずに押していただけると嬉しいです。チャンネル登録がまだの方はね、ぜひチャンネル登録もお願いします。それではまた次の動画でもお会いしましょう。バイバーイ。